皆さんおはようございます。ただいま私は妙義神社前に来ています。本日は妙義山の方を登っていきたいと思います。それではスタートしていきます。大の字辻見晴らしに来ました。見晴らしが細っ。ビビるよ。玉石はい。よく来られるんですか。いやよくじゃない。初めてではないってことですか。前一回したことはあって。あ、そうなんですか。大覗き。天気良かったね。そうですね。覗けない。今大覗き、うん、天狗岳行って、相馬岳行って、天狗岳戻って、たる脇降りて。うわ、ここ降りんな。辛いな、これ。行きますか。長い。クライミングとかよくされるんですか。全然あ、そうなんですか。サクサクなんか降りてこられるんで。風が強くなったらどうしよう。風吹くと怖いです。そうですね、うん、午後の方が天気悪いんですよね。そうそう、確か、はあ、伊豆ヶ岳とか惜しい。奥武蔵も来られるんですか。はあ、どっちだろう。ここそうっぽいですね。あ、でもそっちか。分岐です。ガス濃くなってきましたね。相馬岳到着です。前来られた時は眺望ありました。まだ私も歩き始めて5年ぐらいなんで、はあ、いや、5年もでもやってれば結構、5年なかなか。でもほら、どんだけ行ってるかにもよるから。もう昼間出るじゃないですか。ああ、はいはい。じゃあ気をつけて。ルート間違えないように。はい、分かりました。ありがとうございます。はい、失礼します。どうも。失礼します。それでは、お姉さんとも別れたんで、こっからは一人旅です。バラ尾根の方進んでいきます。今日も、一応持ち歩いてるんですが、今のところ成果なしですね。
堀切です。こっちの方行きます。この先はちょっと危険なようです。気をつけていきます。この先が高戻しみたいですね。行ってみます。雨が降ってきました。今高戻りの方に向かってたんですが、ちょっと雨が降ってきて天候がちょっと良くないので、高戻りはやめて堀切まで戻って中間道側の道へと折れたいと思います。高戻り行きたかったんですけど、また今度行きたいと思います。堀切まで戻ってきました。それでは中間道の方行きたいと思います。それでは妙義神社目指して歩いていきたいと思います。ちょっと東屋で休憩しよう。プロテイン、今第二見晴らし付近の階段が通行止めらしくて、妙義神社にこのまま帰れないですね。高戻りの方から帰ると思ってたんで、この情報は知ってたんですけど自分には関係ないと思って忘れてましたね。今回急遽ルート変えたんでこの道使おうと思ったんですけど、舗装路に出ないといけないな。ということで残念ですが県道196号下山していきたいと思います。おにんば登山道入り口まで降りてきました。約30分舗装路歩きます。現在雨が降ってますが、朝登る時よりは妙義山が見えてますね。大の字が。今帰ってきて靴脱ごうと思ってるんですけど、なんか靴下赤いなと思ったら昼にやられてました。もう昼は出るじゃないですか。ああ、はい。